小島さんが4じゃなくて軽い球になってる。全然知らないんだけど、あのさ。あれ、だね、ハンドガードがあったとしても高いよねって本物は。手に入りやすいんですよ。あとこの大豆に全のある。これもとりあえずでこうかなっていうところ。通ってるから、どっか薄いとこあるはずだ。こんなやつ。もうこれなんです。なんかギリギリ入れた人もいるだかいないんだかみたいな。なんか話はあるんですけど、まあやっぱもう今ならいい。そうだよ。いいあるからね。無理やり込まなくても。